警察官が日頃鍛え上げた柔道や剣道の技を競う大会が太白区の宮城県武道館で開かれています。この大会は試合を通して警察官の職務に必要な気力や体力を高めようと毎年開かれています。今日は柔道の団体戦が行われ、県警本部や各地の警察署から集まったおよそ270人が所属ごとに44のチームに分かれトーナメント戦に臨みました。警察では抵抗する犯人を安全に制圧する基礎として日頃から柔道や剣道の訓練に励んでいます。我々警察官が県民の皆様を守れるように強靭な警察官として訓練を日々しているということをぜひ皆さんに知ってもらって安心をして生活していただきたいなと思います。明日は剣道の団体戦が行われます。